エウーゴ、ティターンズ、アクシズが三つどもえの戦いを繰り広げたグリプス戦役。この戦いで漁夫の利を得たアクシズはネオジオンを称し地球圏へ侵攻。後にだ、それから4年、姿を隠していたシャアはスペースノイドの独立を訴えた。戦争難民用コロニースイートウォーターを拠点としたシャアは地球連邦政府に宣戦を布告。シャアの暴挙を防ぐべく応戦する地球連邦軍のロンドベル部隊。そこ隕石の後先、シャアは俺たちと一緒にツターンズと戦ったが、あれで地球に残っている連中の実態が分かって。そりゃ分かってる。それで全ての決着をつける気になったんだよ。シャアの好きにさせるわけにはいかない。一方シャアはすでに作戦の目的を果たし、大佐、ギュネーガスの空域が膠着状態です。援護の必要を認めますが。ヘフスルナの投入は終わったのだ。総員引き上げのサインを出せ。出しましたが、モビルスーツを交代させるためにはミノフスキー粒子を散布して電波。その分ギュネーが危険か。よし、ギュネーのヤクト動画を援護。フィフスを地球に落ちるのを阻止できなかったとは。シャーメン、いつの間にこんな軍備を。防衛線を立て直す。全機集合しろ。なんでこんなものを地球に落とす。これでは地球が寒くなって人が住めなくなる。地球に住む者は自分たちのことしか考えてない。だから抹殺すると宣言した。止めないと。制しようというのだ、アムロ。エモだよ、それは。地球が持たん時が来ているのだ。タワーダウンか。邪魔はさせない。
還するぞ。一人で行けますから。無理だ。外から見ると分かる。よくフィフスルナを守ってくれた。そしてまた空が落ちる。地球に降下したフィフスルナは、情けない。シャアにやられるのを見ているだけだった。この2年間全部のコロニーを調査したんだぞ。なのになぜシャアが軍の準備をしているのがわからなかったんだ。地球連邦政府は地球から宇宙を支配している。ロンドベルが調査に行けば。月に行く。アムロ、第2波はないはずだ。行ってくる。うまくいけば本拠地に戻る前のシャアを叩ける。だがその頃、シャアはある目的のためサイドワンにあるスペースコロニー、その護衛として強化人間ギュネイガスが作戦指揮。大佐、フィフスルナではもし。お前はニュータイプ研究所で強化して金がかかっている。気にしなくてよい。支度を急げ。はい、ニュータイプ研究所所長。アムロ、私はアコギなことをやっている。止めたいのならこの私を感じてみろ。